はい、どうも、名古屋に熟考チャンネルご覧の皆さん、どうも、畜生の井ノ口、どうも、こんばんは。はい、いかがお過ごしでしょうか、皆さん。今日は生放送する予定なかったんですけど、まあ、日課っていうのと、ちょっと話をした方がいい内容っていうのを、ずっと、まあ、今日、一日中ね、考えてて、生放送で話する内容って、全く考えてないときは考えてないんですけど、まあ一日、こう生徒の指導をしてたりとかすると、あ、こういった内容って共有した方がいいだろうなって考えたりとかするときもあれば、今日は朝からずっと、あ、こういった内容っていうのを、ね、みんな知りたいのかなっていうのをまあ考えてて、まあそれをね、ちょっと、まあ明日でもよかったんですけど、なるべくね、YouTube 的に、まあ、僕の頭の整理も含めて、はい、やっていくといいかなと。まあ、なんか、なんだろう。自分自身、何にも考えてない。もう本当に YouTube に関してっていうのは、こう、塾の話とかで、まあ、自分自身がこう改善できる部分とか、保護者の方が悩んでる部分とかを何とかできないかなって思ったりとかしてるだけで、あとは、まあ、僕らの持ってる情報とかを、まあ、保護者の方で全然見たことない、お会いしたこともない保護者の方と、まあ、共有できたらいいなって思ってますね。はい。別に宣伝としてやってるつもりも全然なくて、はい。そう。あんまり何とも考えてないっていうのが正直なところですね。うん。あんまりなんかこう、チャンネル登録者数っていうのが、まあ、10万人いくといいなとは思いますけど、うん、まあ何年かかるんだろうなって思ってたりしますね。まあもちろんちょっとやり方を変えようとは思ってるんですけど、はい。なんか自分自身で、この YouTube っていうものを使って、まあ自分だけじゃなくていろんな人がこう、いい方向に向かってくれたらいいなと思ってて、まあこの生放送をね、国立先生のブログから来られた方も多分多いと思うんですけども、はい。国立先生のそのブログとかを見てて、まあ見ててって言っても、正直もうあんまり見てないんですけど、はい。これは本人にも言ったんで、なんか見ると、なんか言いにくい部分っていうのが出始めちゃうんで、まあなるべく見ないようにしてるんですけど、まあ昔見てた時に思ったのは、なんかこう、いろんな情報とかをこう共有できる人っていうのは、まあ、発信力あるとかもそうなんですけど、まあすごいなと思って自分自身が。で、自分自身は将来的にね、塾を大きくしたいとかそういったのもないですし、まあなんか自分自身の家庭をね、こう過ごしやすいような形でやってこうとかっていうのも全く思ってないし、そういったものに対してはもう本当にもう何にも考えてない。無関心に結構すごい近いですね。なんですけど、まあ最近ね、塾の先生、他塾の先生と会うことがまあ多くなりましたけど、まあ僕本当になんだろう、YouTube をね、まあいろんな方がこう使ってもらえるような形で、まあ、こうにコメントしてる方もそうなんですけど、まあ、そういった方々がね、なんか仲良くなったりとかするのもいいかなとは思ってますね。まあ、僕みたいなね、なんかこう適当に話をしたりとか、まあ、結構うるさく言ったりとかする人間っていうのが、まあ、正直そんなにいいもんでもないと思うんですけど、まあ、それがね、参考になるっていうんであれば、まあ、今日もね、本当はやる予定はなかったんですけども、はい、なんかこう、ちょっとやろうかなっていうのを、はい、思ったりとかしますね。